3月3日12時25分過ぎです。今日の昼は五目ちらし寿司、鶏の唐揚げ、白菜のひたし、しじみとわかめのスープです。今日の午前中は横浜金沢ひな飾り巡りで旧伊藤博文別邸と龍華寺と金沢八景権現山公園でひな飾りを見てきました。3月3日午後7時35分過ぎです。今日の夕食は豚肉の一口ステーキ、鶏の唐揚げ、ニンニクのもやし炒め、白菜のひたし、きゅうりとプチトマトのサラダ、糖質ゼロのビールです。3月4日土曜日朝6時過ぎです。今日の朝食は納豆、鶏の唐揚げ、レタスときゅうりとツナのマヨネーズ和え、豆腐とわかめの味噌汁、しそ昆布、プチトマト、ご飯です。